皆さんこんにちは、リストモエです。先日私ジムの方に行って、そこでトレーナーさんと初めましてしたんですけど、筋トレ以外にも食事の面でサポートしてもらっていて、そこで今日は加藤さんから指導していただいている食事のメニューを一日取ってみて、実際意識の何もない素人のダイエット食の考え方と、プロの人たちから見たちゃんとしたダイエットはこういうのがいいんだよみたいなのを、加藤さんから指導していただいているのはちょっと私なんですけど、画面の奥のダイエット頑張ってる可愛い女の子たちのためにも特別に取っていきたいと思います。でそれではまず朝ごはんはこちらです。こちらになります。美味しそう。食材としては白米 150g、 鶏胸肉、キムチ、生卵、納豆、鰹節、すりごま、めかぶを混ぜて丼にすると食べやすいし、お通じも良くなるそうです。シンプルに美味しそうなんですよ。いただきます。朝からこんなしっかりと食べちゃって、私作ってて思ったんですけど、あのね、すりごまマジでめっちゃいい匂いするの。混ぜて丼にするってさ、多分さ、お米もぐちゃぐちゃにしないよね、きっと全部混ぜてだよね。まあまあ一緒、胃に入っちゃえば一緒でしょ。いただきます。すごいの。うわ、なんか健康って感じ、本当に。マジめっちゃネバネバだ。うまい。鶏胸肉って書いてあったじゃないですか。市販のサラダチキンってすごい塩分が高かったね。できることなら自分で作るのがいいらしいんですよ。自分で作った方が絶対美味しいから、本当に。マジ食べやすい。めっちゃ食べやすい。はい、満腹。はい、お昼ご飯になります。お昼はこちらです。お昼の指示はですね、昼食も糖質を取ってほしいので、ご飯に魚、野菜などビタミンも豊富に取ってください。お昼のお米の量も150から200ぐらいなの。150ってね、意外と結構あるんですよ。いただきます。野菜から食え、野菜から食えと世の中は野菜からと言うので、これも平常運転。今日の人が教えてくださる一日の食事内容と、私みたいな知識のない人間が考える食事内容の違いって、圧倒的に炭水化物の量だと思うんですよ。多分ダイエットするってなったら絶対に野菜、タンパク質って多く取ろうと思うんですよ。炭水化物って絶対一番抜くと思うんですよ。私は今まで抜いてきたし。もう加藤さんの教えてくださったやつは、昼も夜も150から 200g ずつは摂取してくださいっていう連絡が来てるんですよ。きっとそれぐらい炭水化物すごい大事なんだと思う。あとは脂質を全体的に抑えた食事にして、脂質で補う部分は魚かナッツで摂取するようにしましょうって言ってるから、揚げ物系はやっぱり良くない。朝昼ってご飯の量的には全然辛くないんですよ。もはや大満足ぐらい。マジストレスたまんないわ。疲れた。加藤さんからおすすめ運動後に飲むやつを飲んで、疲れた。筋トレ終了。はい、夜ご飯のメニューはこちらです。じゃーん、超シンプル。サラダと鶏肉。加藤さんからの助言だと、夜は何もなければ糖質を控えてください。その代わりタンパク質とビタミンは多く取ってほしいので、なかなか肉に野菜を食べましょう。いただきます。もうね、全然余裕。うわ、全然余裕よ。お腹の調子的にも量的にも、なんなら多く食べ過ぎちゃってないかって思うぐらい、前の私のダイエットしてる時の食事内容とは全然違う。一人一人あったダイエットってあると思うんですよ。だから一概に私の今食べてる一日の食事メニューを食べて全員が全員痩せるかわからないし、そこら辺はちょっとどういう感じかわからないんですけど、栄養バランスとか考えられて作られてると思うんですよ。炭水化物何グラムから何グラム言ってくださってる時点で、こういう意図とかもあると思うんですよ。専門的なことはわからないけど、だからこれを見て、いやそれはご飯多すぎでしょとか、それは野菜取らなすぎでしょとか、なんかまあわかんないけど、とりあえず美味しいに越したことはないし、なんか食べてても、あ、健康食食ってるわみたいな。朝のとかマジで健康食すぎてびっくりしたもん。はい、ごちそうさまでした。今日の動画はこんな感じで終わりになります。運動と食事バランスよく痩せれるのが一番いいと思うので、皆さんもね、偏ったダイエットとかじゃなくてバランスよく頑張れるようにしてみてください。リストモエでした。バイバーイ。ありがとうございました。